キチャンネル。無常。さあ、プロ野球、クライマックスシリーズ、ファイナル。第3戦が行われましたけども、まあ、結果はね、皆さんご存知の通り、セバともに、引き分けで、ヤクルト、オリックスが、日本シリーズに、進出決定っていうね、もう本当、両チーム、スイープで、まあ、終わるとはね、さすがに予想しなかったですけども、まあ、きっちりね、お互いが相手に隙を見せることなく終わったっていうところでね、まず最終戦の試合を振り返っていきましょう。ね、オリックス対ロッテね、ここまで1点も取れてないロッテ、どういう展開になるのかっていうところでね、両先発、ロッテはした、そしてオリックス、山崎総一郎とね、両者が相まみえましたけども、ね、ロッテから言わしたね、6回91球3安打、9三振、1四球2失点と、非常に素晴らしいピッチング。ストレートも走ってましたし、フォークボールっていうところもいい高さに、落ちてましたし、非常にね、今年1年、の集大成としては素晴らしい、ピッチングだったんじゃないのかなと。ね、特にね、2回の裏、杉本をね、ストレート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 。まあ、スリーボールになるけども、まあ、そっからね、フォーク、最後ストレート見逃し三振っていうところでね、まあ、粘り強く投げれてるし、で、それ変わってね、杉本にはストレート中心。で、次の T 岡田には、4球フォークを続けてね、空振り三振というところで、まあ、ほぼね、90% 以上ストレートフォークのね、コンビネーションというところの、ピッチングになりましたけども、自分の特徴を生かしてね、腕も振れて、体重もしっかり乗って、本当にね、素晴らしいピッチング。まあ、チームとしてはね、負けてしまいましたけども、自分のね、ピッチングっていうのはね、できたんじゃ、ないでしょうかね。まあ、その中でね、まあ、6回ね、ワンアウトから、福田にね、ヒットを打たれて、胸にね、初球、フォークボールがね、ちょっとね、抜けて浮いたところが、まあ、ストレートが走ってただけにね、この半速球がちょうどいいタイミングになってね、胸にツーランホームランっていうところは、ちょっと痛かったけどね、まあ、全体的にでも、いいピッチングだったんじゃないのかなと。で、オリックスはね、山崎総一郎、2回3分の2、59球、4安打、1三振、1球、1失点とね、まあ、こちら今年ね、ロッテ戦、非常にね、相性よく投げれてるっていうところで、まあ、先発ね、起用になりましたけども、まあ、3回ね、ワンアウトから、荻野にね、内野安打。で、和田にね、ツーベース。このね、和田起用が2番当たりましたね。まあ、マーティンがね、ちょっと当たってないっていうところで、和田を思い切ってね、2番持ってきたことによって、和田がね、このツーベース。で、ワンアウト2、3塁になって、中村がね、きっちり犠牲フライ。まあ、ここまでね、1点も取れなかったっていうところでね、この3回の1点先制っていうのは、お、今日は行くぞっていうね、非常にいい形のね、先制。しかも、この、和田をね、スタメン起用して、打順を変えて、やったことがね、いい方向に向いて、チームとしてもね、いい流れで、先制したんだけども、まあ、その後ね、しっかりこの、2アウト、1、2塁、レアードがフォアボール出した後に、もうそこでね、スパーッとね、富山に変える。これもね、オリックスベンチ、非常にね、いい策で、いい方向に進みましたね。で、次ね、角中が、まあ、ショートゴロ、まあ、紅林がね、いい形でね、非常に、こうやってね、なんとギリギリで取ったっていう、あのプレーもね、非常に良かった。あれが抜けてればね、一気にバタバタってなってた可能性もある中で、あそこをね、しっかり抑えきれたっていうのは、まあ、紅林のね、守備も素晴らしかったし、ベンチのね、スパーッと諦めてね、このリリーフに、変えたっていうところもね、非常に功を奏して。で、その後ね、4回も、マーティン、エチバリア連続三振、藤岡をね、ショートライナーの、三者凡退で抑えて、まあ、いい流れをね、保ってましてね、1失点したとはいえね、こういったところでは非常にね、リリーフも頑張ったかなと。で、その後ね、バルガスも抑えて、6回裏の、そのね、一気に逆転。あら、これでオリックスかなって思ったところでね、7回、バルガスから階段に変わって、マーティンがね、センター前ヒット。で、エチェバリアのレフトフライで、タッチアップ、ガーッチ。あの走塁見てたらね、もう足の不安ないなっていうぐらいのね、走塁でしたけど、あのね、タッチアップが生きて、で、2アウトから佐藤同士は代打ね、あの低めの変化球、もう見逃したらボール球をね、食らいついて、あのセンター前の、同点タイムリーっていうのは、よし、こっから反撃していくぞっていうね、いい流れ、今年のシーズンロッテのね、逆転が多分一番多かったのかな、この逆転のロッテっていうところでね、いい流れの相手の隙をついてマーティンがセカンド行って、代打の佐藤がヒットを打つっていう、いい流れで同点に追いついて、そして8回に、もうね、こう引き分けでも、オリックスはいいわけだからね、もうここから勝ち投手出てきて、ヒギンス、ね、こうワンアウト取ってから中村がね、勝ち越しのホームラン、これもう流れは完全にロッテ。その中で、一番の、もう、皆さんのね、衝撃は9回ですよ。ね。増田が、出てきて、もうこのままね、勝って、3対2で勝ってね、明日の佐々木朗希宮城の一戦に持ち越すっていうね、ところで、T 岡田がね、追い込まれながら、ね、低めのシンカーをすくってね、ライト前。で、
足立が初球バントファール。ね。で、次に、サードね、突っ込んできながらチャージかけてきて、それを思いっきりね、なんとかしてゴロを打つぞっていう、この、こうね、いう、なんとかしてゴロ、ね、最低でも引っ張って打つっていうところで、ちょっと若干抜け気味の高めに来て、ね、それを上からかぶせてゴロ打てたっていうね、足立のバッティング、ヒットっていうのも、あの姿勢がね、あのヒットをね、生んだかなと。で、問題のシーンです。ノーアウト、一、二塁ね。ネクストには頓宮控えてたけども、もともとの小田が出てきて、ね。ここで一番のスーパーバットポイント、ね。結局は、まあ、広い映像がそんななかったんで、よく見えなかったですけど、チャージ引いてましたね。サードも出てきて、若干ショートも三塁が走ってたんで、ロッテとしてはもうフルチャージですよね。フルチャージかけてきたんだけども、一番の問題点は、サインが出て、一発で動けない内野陣、バッテリーも含めて全員、バット。ね。ああいう思い切ったプレーっていうのは、しれっとやってガッてやるから効くわけなんだよね。それを出た時に、確認作業、これ何どうやってやるのみたいな感じに見える。どうなったか、奥底まではわかんないけどね。で、内野陣がもたもたしながら確認作業で、ああでもない、こうでもない、やったところで、今度ね、吉井さんがもう一回出てきて、また確認作業っていう。いや、一年間何やってきたんだっていうね。もうそもそもそういう時点でうまくはまらないよね。一発でできないっていうね、サインをね。で、しかも、あの間を与えたことによって、ひょっとしたらね、まあその奥底までわかんないけども、最初からバスターでしようって思ってたかな、まあわかんないけども、あの間があったからこそ、バスター、あ、これなんか絶対やってくるなっていうのは、普通に考えても理解できるね、守備面。しかもノーアウト1、2塁でチャージかけられたバッターのバントっていうのも非常に難しくなる。サード封殺っていうところが出てくるからね。そうなった時に、あの間のおかげで、いろいろオリックス側も考えれて、でそしてバスターに切り替えれたっていう可能性も十分あるし、バッターの小田もあの間があることによって、頭の中が整理できて、自分のバスター、こうやってやろうっていうイメージが、ゆっくり整った上に打席に行けたっていうところも、非常に大きかったと思う。だから、すべてを成功させたのは、中嶋監督の、あの、バスターっていうサインを出せたっていうところの思いっきりの良さ。そしてそれを、小田が一発で決めれたっていう、見事なバッティング。プラスアルファ、ロッテの守備陣がもたついて、ベンチとの意思疎通ができないで、間を作ったことによって、すべてを成功に導かせてしまったっていう、最後の最後に来て、確認作業をしなきゃいけないっていう未熟さ。こういったところが、まあ、最後のオリックスとロッテの大きな差に、なったんじゃないのかなとね。いうところで、まあね、まあ、でも 99.99999% バントだと思うね。だからチャージを引いてバスターされたっていうのは正直なんとも思わない。あれはもう、駆け引きだから。それは何かやれば、裏を返されば、それでダメージを負うっていうのは仕方ない。攻めに行った結果、まあ、策がそれが、まあ、策がはまらなかったっていうだけだね。まあ、これはでも、ま、勝負だからね。それはもう仕方ない。でも、何、やっぱりそのね、何でも言うように問題なのは、出たと、サインが出た時に、瞬時にそれを遂行できない未熟さが、まあ、ああいうことになってるっていうところでは、まあ、甘かったなっていうところをね、まあ、解説、評論せざるを得ないっていうね。逆に小田はね、思いっきり引っ張ってね、あれを一発、あれをね、一発で決めるのが、やっぱ大事なんだよね。どんなにいい策を練ったとしても、それを選手が、一発で決めれないと、やっぱりそれがね、いい策にならないんだね。あれがもし小田が空振りしてたとか、ファール打ってたら、ね、その後結果は違ったかもわかんない。それをね、一発で仕留めるっていうね、小田に、ガッツ、ね、ナイスバッティングと。で、それでバッド同点になってね、まあ、ルール上ね、引き分けの場合は、まあ、この試合ね、もうオリックスの勝ちっていうところでね、きっちりオリックスがね、逃げ切ったっていうね、ところでは非常に大きかったかなと。まあ、戦前の予想ではね、4勝2敗ぐらいでね、オリックスなんじゃないのかなと、山本に負けてもね、っていうところはありましたけども、まあオリックスがね、結果的にアドバンテージの1勝を含んで、4勝0敗という形でね、まあスイープでね、日本シリーズ進出となってね、非常に全体的にね、まあ、初戦のね、山本が勢いつけてね、で、打つべき人のラオウが打って、まあこのね、3戦目はね、吉田、ラオウとね、ちょっと、なかなか苦労したところをね、周りの福田宗とかね、こういう小田とかね、この周りの選手たちのね、頑張りで、勝ちに導けたっていうところでね、この総合力っていうところが非常に実った、ファイナル、だったんじゃないのかなと。で、まあ全体的にね、ロッテはこのファイナルステージ、見てても、まあ、その、
バッテリーの配慮のなさとかね、ちょっと考えの浅さ、ビジョンのなさ、準備の不足、っていう未熟さっていうところが、まあ、露呈された試合になったかなっていうね。まあ、あとはやっぱりね、マーティン・レアードがちょっと打たないとね、なかなか厳しいっていうね。で、ホームランも中村の一本っていうところでね、まあ、なかなかいいところのね、野球が見せれなかった。投手陣はね、非常に、頑張ったと思います。1点2点。で、今日3点だしね。まあ、3試合で、6点しか取られてないわけですから。まあ、防御率ね、普通に考えても2点。というところで、まあ、バッテリーはね、バッテリーというか、ピッチャーはね、非常に頑張れたと思いますけども、やっぱ打線がね、打てなかった。やっぱ、マーティン・レアード。まあ、これね、何回も言いますけど、1年間ね、まあ、この2人に、打線をね、頼ってたっていうところで、まあ、全体的には来年に向けては、もっと日本人の底上げ。やっぱり日本ね、日の丸を背負った選手がオリンピックでロッテが1人だけいないっていうところで、やっぱりそういう日本を代表するチームをね、引っ張っていく、もう、有名、実力、ともにね、ちょっと抜きに出る選手の、存在はね、やっぱ、出てくればね、突き抜けれると思うんで、そこら辺はね、育成っていうところに非常に重きを置いて練習する必要があるかなと思います。結果ね、オリックスの日本シリーズ進出おめでとうっていう形になりました。さあ、続いて、セリーグ、ヤクルト対巨人。ね、こちらも結果、2対2の引き分けで、日本シリーズ進出、ヤクルト決定っていうところでね、まあこの試合もね、振り返っていきましょう。まあね、ヤクルト先発、原樹里ね、初回立ち上がり、非常にいいピッチング、丸のね、このシュートっていうところがね、非常に左バッターにも効いて、完璧にね、初回、立ち上がってね、まあ坂本にデッドボール当てることはありましたけど、思い切ってね、内国ついていくっていうね、ところも非常に素晴らしかったかなと。まあその中でね、2回、大城のね、ピッチャー強襲、右手に当たってね、降板っていうところで状態良かっただけにね、降板っていうのは非常にね、痛かったなっていうところで、まあ緊急降板ね、することになって、そこで登板してくるのが金久保ね、まあ3回にね、1失点、しますけども、全体的には3回3分の2、74球、4安打4三振、2四球1失点とね、非常に素晴らしいピッチング、ストレートがとにかく走ってたね、ストレートが走ってて、低めに変化球っていうところが生きて、まあ3回をね、ワンアウトから、吉川にフォアボール与えて、で、亀井がね、ライト前打って、で、一三塁になって、坂本がね、初球犠牲フライという形で、まあ、こちらもね、巨人今までね、1点も取れなかった中で、序盤にね、この1点先制できたっていうところは、流れ的に良かったけども、やはりね、巨人が一番の、この勝てなかった要因の一つは、まあ、4回思ってね、大城がライトへツーベース、で、広岡がセンター前ヒット、で、ここでね、松原の初球すかさずね、広岡が盗塁、これ偽装スクイズね、しに行って、ノーアウト、二三塁になって、こっから、松原三振、メルセデス三振で、吉川ね、レフトフライっていう形で、ここで1点も入れれなかったことが、やっぱりね、一番最後にね、1点取れなかった痛手になったかなと。だから松原もね、阪神戦とヤクルト戦の時にね、まあこの日、フジテレビでね、田中さんと、ダブル解説させてもらいましたけど、やっぱこのね、右足上げるのが遅いね。やっぱもうちょっと右足を早く上げて、間を作っていくと、ストレートも、当てに行けたとかもわかんないけど、ストレートは差し込まれて、低めの変化球は止まらないっていうところで、やっぱりこうね、右足を上げるのが遅くて、間がなくて、もうちょっとタイミングつけないっていうところがね、やっぱり一番打った時と、今の状況の違いかなっていうところで、指導の遅さがね、でまあ最後ね、なんとかしてね、当ててもらいたかったけども、そこ当てきれず三振っていうところでね、まあここで1点も取れなかった。逆にね、ここで、金久保は1点も取らせなかったっていうね、ところは非常に大きかったんじゃないのかなとね。松原にしても最後ね、このインコース、ストレート、非常にね、いいところの高さに決まりましたし、メルセデスの時はね、低めの変化球もね、打たせることなくっていうね。で、このね、吉川の時も、まあ、ワンボール、スリーストライクから、ここね、思い切って中村がね、インコースのストレート行くんだよね。で、そこで、見逃しを取って、あれちょっと差し込まれてるなっていうところを見て、もう一球続けてね、レフトフライ。このね、中村の配球にね、グッと、ナイスね。そこを思い切ってできたっていうところもね、相手のバッターを観察しながら、まあそのね、リードに応えた金久の制球力っていうところも素晴らしいけども、そういったところではね、中村のリードっていうのも非常に光ったね、試合になったかなと。まあ先発のね、原樹里が緊急降板して、こういうバタバタしてるときにキャッチャーもね、難しいところいっぱいあるけども、中村はね、そこをね、バタバタしないで、非常にね、ピッチャーをね、引っ張れたかなと。で、攻撃陣はね、メルセデスの投球、まあ、6回80球、1安打4三振、3四球、1デッドボール、無失点と、右バッターへのアウトコースの制球力がめちゃくちゃ良かったよね。ストレート。そして、外から入ってくるスライダーっていうところでカウントも取れて、チェンジアップを低めに落として、で、この忘れた頃にインコースを単発使いするっていうところで、まあ、ヤクルト戦もどっちつかずになってね、序盤はね、引っ掛けさせられる、中盤はね、詰まってしまうっていうところで、大城もね、非常に相手、バッターを見ながら、メルセデスのね、
いい投球っていうのを非常に引き出せたね、素晴らしい、ピッチングだったかなと。で、その中でね、まあ、この7回ね、裏にピッチャーがね、デラロサに代わって、まあ、ワンアウト取って、オスナセンター前、で、西浦送りバンドで2アウト2塁、で、代打ね、川端出てきて、フォアボール、で、この塩見フォアボールで2アウト満塁になって、で、ここでピッチャーね、中川に代わって、初球ね、青木に、逆転の、タイムリーヒットを打たれるわけだけども、ここでね、やっぱ大城が考えなきゃいけなかったところがね、この前のね、ピンチの時、この6回裏ね、ヤクルトはね、ここで本当は1点取りたかったんだけども、ワンアウト、一三塁で村上に回ってきた時に、初球のね、インコーストレート、ツーシーム系で、レフトフライに打ち取って、三塁ランナータッチアップさせなかったんだよね、浅めにとって。このね、残像があるんだよね。もしくは、このピンチになったら左対左は、もうインコース攻めるっていう、もう固定概念が、あるかのように、この中川に代わって、2アウト満塁青木で、初球インコースのストレートツーシム系要求するんだよね。で、それが、中川が投げ切れなくて逆球になってレフトに行くんだけども、まあ気持ちはわかる。そこで抑えたい。でも、状況違う。明星スは、まあそこまで投げ切れたっていうところと、あの時やっぱりワンアウト一三塁だから、最悪デッドボール当てても1点入んない。でもこの中川の場合は、デッドボール当てちゃうと、1点入ってしまう。しかも同点は負けと一緒。初球。結構青木は踏み込んできて被ってくる。ね。キワキワ行ったら当たるかもしんない。さすがに、いくら中川でも、初球いきなりインコースは、なかなかハードル高かったと思うね。まあもうちょっとうまく外でね、まあそれを初球スライダー行ったからって抑えれたかどうかはわかんないよ。だからまあ、選択は、その行きたい気持ちもわかるし、選択はわかるけども、多分投げきれない。あの状況で、あと酷だね。それをやれっていう方もね、やらなきゃいけないよ。中ぐらいのレベルにならないとやらなきゃいけないけども、それをやれっていうのは酷だから、もうちょっとアウトコースで、この、組み立てながらインコース単発使いでっていうね、ところが、どうか俺は良かったんじゃないのかなと。まあ、ここはね、谷繁さんとの意見もあったんだけども、その前ね、やっぱりね、メルセデスをね、時な、村上を抑えてるっていうね、やっぱいい印象があるだけに、多分そこに行ったと思うんだよね。で、それが逆球になって、一番素晴らしいのはね、打った青木が一番素晴らしいんだけども、あそこね、それまですっごいもう完璧なリード。メルセデスにしても、完璧なリードできてて、一球で全てを壊すっていう、この選択ミスっていうかね、この、気持ちはわかるけども、状況的に難しかった。ピッチャーとしてはハードル高かったっていう、この一球のミスっていうのが、今までの全部の良かったのを第二進しちゃうっていう、この野球の難しさだよね。でも選択した気持ちはわかるんだけどね。あれはやっぱりなかなかね、厳しかったかなと。でもね、8回裏に、2アウトからウィーラーヒット打って、大城フォアボール。で、2アウト1塁からね、清水のボート、これね、バーッと中村。もう、あれほぼパスボールよ。反応しきれてないもんね。もしくは、手だけでいかないと、体でいかなきゃ。で、あれね、二三塁にして、そのね、広岡のところでショート内野安打で1点入るわけだから、あれもしね、やってなかったら、ひょっとしたら1点も入ってなかったかもしれない。だから、勝って兜の押し目じゃないけど、中村ね、ああいうとこちゃんとやっていかないともったいないよね。日本シリーズもそれでね、負ける可能性もある。で、この広岡の内野安打で、まあ、一つ思うのが、ダイソー立岡ね、セカンドランナー。三塁コーチャー後藤さん、ぐるぐるもうめっちゃ回してた。あれ、まあ難しいよ。正解はない。言ってたらアウトかもわかんない。でもあれをホームまで回るっていう勢いが欲しかったね。しかもファースト荒木は審判に向けてアウトってジャッジしてたからね。あれ、荒木もダメしたら。あれ言ってたらワンテンポ遅れてセーフだったかもしんないから、アピールは後だよね。まず三塁見なきゃ。ランナーを。でも立岡も後藤さん回してたからね。あれホーム突っ込んだら面白かったけど、いけるかどうかっていうね、ところの、分岐点よ。ダイソーで出てきただけに俺は狙って欲しかったね。まあ言っててもアウトになってかもわかんないよ。でもなんか状況的にあれは言ってもよかったんじゃないのかなって心の中で思いましたね。でまあここ1点止まりになって、で最終回ね、マグガフ出てきて、矢尾板、吉川、中田ので、まあ3人で終わって、こちらもね、2対2の引き分けで、ヤクルトがね、日本シリーズ進出っていうね、形になりました。まあこちらもね、ヤクルトね、3連戦でスイープっていう形でね、日本シリーズ進出になりましたけども、まあ全体的にやっぱり巨人はね、
あの4番岡本の不在っていうのが非常に痛かったかなと。まあ打線がね、3試合で2点しか取れてない。まあヤクルト投手陣ね、奥川、高橋奎二で、今日もね、原樹里から金久保で、リリーフのね、スワレスとか石山、清水マクガフって言ったところがね、非常に安定してたっていうところもありますけども、やっぱジャイアンツはね、やっぱ欲しいところで1本出ないとかね、今日も打線組み替えてね、なんとかっていうところでね、ありましたけども、まあ全体的にちょっと岡本のね、不在っていうところが、まあ阪神戦はね、カバーできましたけど、ちょっと今回カバーできなかった。まあその裏でね、ヤクルトの投手陣が非常に頑張った。昨年からね、ちょっと先発ね、がどうなのかって言われた中でね、本当に1年間ね、かけながら、まあこちらヤクルトもね、非常に各選手がね、成長した、素晴らしい1年だったんじゃないのかなと。ね。まあこれでね、95年 ?6 年以来のセリーグヤクルト、パリーグオリックスの日本シリーズ、あの時のイチローさん、ダン、ノムさん、アイディ野球みたいなね、形の試合のね、日本シリーズになりますけども、もちろん、佐々木チャンネル、日本シリーズも前日からどういう展開になっていくのかっていうね、解説、評論、そしてですね、もちろん、毎日、ね、日本シリーズ、全試合、佐々木もね、現地に解説したりいろいろしますけども、いつ動画を出せるかわかんないですけど、スタッフの皆さんも頑張ってます。だからね、皆さん、僕はね、こう出てる人間ですからそうですけども、裏で頑張ってるね、スタッフの皆さんにもぜひね、賞賛と拍手をよろしくお願いします。チーム佐々木、一丸となって皆さんにプロ野球の素晴らしさと楽しさと面白さで、こういうとこ見た方がいいよとかね、こういうとこ良かったよっていうところを日本シリーズ最後まで全試合お伝えしていきますもんで、皆さんぜひ最後までね、楽しんでいきましょう。そして、ヤクルト対オリックスの日本シリーズ、どういう展開になるのか、皆さん、要チェック。